んにちは、あきこです。今日もインドからお届けします。今日は潜在意識講座の4回目、潜在意識の書き換えをやりたいと思います。で、潜在意識の書き換えはね、たくさん出してるんですけれども、今日はバシャールのね、潜在意識の書き換えワークをやりたいと思いますので、あとはバシャールがね、この観念とか潜在意識、潜在意識についてっていうよりも観念について詳しくお伝えてくれてるので、それも入れながらやりたいと思います。じゃあ行きますね。観念が現実を作り出しているということで、私たちの現実っていうのはね、3つのものからできているって言ってますね。観念、感情、思考。観念っていうのは考え方ですね。自分がこうだって思い込んでるやつと、感情、気持ちと頭、思考ですね。で、この3つは三角形でバランスをとっていて、これによりその人のパーソナリティを決めて行動振る舞いになっていく。この3つの意味は、大工さんっていうものでね、その家を作るとか大工さんで例えた場合に、観念っていうのは、家の設計図になります。で、感情っていうのは大工さんで、思考が材料ということですね。で、全てに影響を与えているのが観念で、観念が一番重要ということで、自分自身の考え方っていうのが全体を決めているっていうこと。これはだから、潜在意識を、顕在意識がさ、意識がある状態ですね。これが、全てをこう握ってるわけだから、全体的なこうところを握っているのは実は設計図、自分の観念で、それに対して、作っていくのが感情、作り上げて具現化していくのが感情ですね。で、その感情に影響を与えているのが思考っていうことになりますので、ここは実は全部バランスをとっているんだけど、全体的なところで観念がね、一番こう自分自身の全てを決めているっていうことですね。で、あなたの人生の中で感じている感情は観念から来ています。どんな観念を持っているか、あなたの体験を決めています。だから体験を変えたいと思うなら、観念を変えないと変わらない。考え方を変えないと変わらないってことですね。で、人生はあなたの持っている観念を証明しています。人生はあなたの観念を映し出しているということを知ること。どんな観念を信じているか、現実に起こりやすく証明するようなことをやっていく。ということで、この観念が何かが分かれば肯定的に生きることができる。悲しい人生を歩んでいる場合は、そういう観念が自分自身にあるということですね。人生は修行だって思ったら、やっぱり修行のような人生になってしまうっていうことなんですね。で、自分の中の観念が現実を作り出すので、現実は鏡に映し出しているようなものになりますので、結局観念、自分自身が思っているものとか考え方みたいなところが、現実にこう鏡のように、映し出されていくっていうことですね。はい。で、現実が起きていることっていうのは、他人のせいにしたりとか何かのせいにしているのは本当は、そのようなものではなくて、自分の内側から来ているっていうことですね。で、なぜなら自分の持っている観念に気がつくだけで、実はその観念の力はなくし、ニュートラルになっていく。でも、このね、自分自身の観念に気がつくだけで、その自分自身の観念、設計図は実は力をなくすんですね。だけど、私たち、この地球に住んでいる私たちっていうのは、こういう考え方を持っているという観念に気がつくと、そこから変えようと努力をし始めますが、これは必要のないことなのです。気がつくだけで終わりなのですっていうことで、こんなにね、簡単に言ってくれてますけど、気がつくだけで力をなくすっていうことに私たちが気がつくってことですね。そこから別に無理な抵抗をしなくていいっていうことですね。観念は癖のようなものなのですが、癖に気がついたらその癖をどうすればいいかと考えがちだけど、癖に気がついたらその癖はなくなっていて、電気のコンセントを抜いたような状態になります。すごいね。したら、この観念に対しての、書き換えをやっていきたいと思います。観念を自分の希望のものに変える方法です。先ほどのように観念に気がつけば、観念は力をなくすいますので、希望のものに変えることは簡単。
っていうことで、やり方としては一番最初に自分自身の観念に気がつきます。で、2番目に、その、ね、観念がこう電球の玉みたいな感じでついてる、イメージをしていただいて、その電球の玉を外してリサイクルボックスにポイッとやって、新しい観念のものをつけて、で、その感情を感じる。これだけです。簡単だよね。そしたら、一つね、まあ、二つぐらいかな、皆さんちょっと書き換えたい観念ですねを、思い浮かべてみてください。ちょっと紙に書いてもいいと思います。じゃあ、例として、自由に生きることは無理だって思ってるっていうことと、あとは、人を羨ましく思ってるとかね、よくあると思いますので、こういうふうに自分が思ってたり、まあ、そのような感情が出てくるとね、結構自分自身がきついと思いますので、この2つをやっていきたいと思います。自由に生きることは無理だっていうところからね。じゃあ皆さん何でもいいので、同じものがあったらこれと一緒にやってみてくださいね。じゃあ一番最初に、自分自身の観念ですね、決めたやつ、自由に生きることは無理だと思っている。こっち側に電球の玉がついてて、ここの電球の玉を外してリサイクルボックスにポイッと投げる。そして、新しいものですねをつけます。言葉をね、入れてもいいですね。自由に生きるのは無理だ。じゃあどうしたいかっていうところで、自由に生きていいとかね、自由に生きたいとか何でもいいと思います。そういうふうな言葉を入れてもいいし、別に付け替えるだけで変わっちゃうから付け替えるだけでもいいんですけれども、こう、そっち新しいものをつけて、自由な自分自身をイメージしていきます。で、その光を見て、自分自身の感情とか愛情を感じていきます。気持ちいいね。だんだんワクワクしてきますね。これで書き換わっちゃうので、このやり方です。簡単だよね。これでもう潜在意識が変わっちゃうんですよ。自分の観念が書き換わります。じゃあもう一個いきますね。もう一個は、人を羨ましく思ってしまう。じゃあ今、ここにね、また人を羨ましく思ってしまうっていう電気の電球がついています。で、これを外して、リサイクルボックスにポイ。で、どうしたいか。羨ましく思いたくない。何も考えたくない。とかっていうのがここについてる。で、その、明かりを見ながら、気持ちを感じて、感情を感じて、愛を感じていきます。これで書き換わっちゃいましたね。簡単ですよね。できましたか？一番最初に、言葉例文を決めて、自分の観念を決めて、で、そこの電球の玉、その電球の玉を、リサイクルボックスにポイッとする。で、その後に、新しいものをつける。ここに言葉を入れても入れなくても大丈夫です。で、その感情を感じて、愛情を感じていく。そうするとだんだん気持ちがワクワクしてくるから、わーとか楽になってくるとかね、ワクワクしなくても楽になってくると思うので、それで終わりです。簡単ですね。で、その後ですね、バシャールが言ってるのは、まあ、これから自分自身の行動で、自分の行動は新しい観念の中で一番ワクワクすることを、やっていく。今できることの中でワクワクすることを見つけてやることで、ワクワクのバイブレーションが新しい道を見せてくれるっていうことですね。で、コツとしては、期待をかけない。表面的に何も変わっていなくても変わっているので、期待をかけないっていうことが大事なので、これはね、どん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 たくさんやるといいと思いますね。そのね、自分自身の観念に気がついたら、それをもうどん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 こうやって書き換えていくっていうことですね。で、あとは自分自身がこうワクワクすることとか、やりたいことっていうのをどんどんやっていくといいと思います。やりたいこととかができない方もいると思うから、そういう方は、まずその観念の書き換えをね、もう徹底的にたくさんやるといいと思いますので、ぜひやってみてください。今日は、潜在意識の書き換え
の、潜在意識の講座の4回目ですね、潜在意識の書き換え、バシャールの、見解についてお話ししました。ぜひね、何度もやってみてください。ではでは。